Oke, sebelum mulai ke story-nya, saya mau kasih tau dulu karena kemarin ada yang ngasih tau saya, salah satu subscribe di channel ini ngasih tau item yang buat auto load atau buat auto ngambilin barang-barang lah, kalau yang dijatuh-jatuhin sama para jenderal yang kita bunuh. Jadi kalian, kalau kalian yang main di HP yang bahasanya itu bahasa dewa, kalian kesini ke blacksmith ini ya. Pokoknya ini yang saya sebut kemarin itu pasar, nggak tahu ini namanya apa ya. Kalian ke pasar, terus kalian ke blacksmith. Nah di sini kalian craft, kalian buat di sini, kalian pilih yang craft ini yang paling bawah ya, kalian buat. Nah di sini kalian pilih yang aksesoris. Kalau di sana bahasa dewa ya kalian aja, kalian pilih aja yang paling bawah. Ini kalian bikin aksesoris. Nah di sini kalian ambil yang paling bawah nih. Ini kan paling atas. Ini kalian ke bawah nih, ambil yang paling bawah nih. Namanya gold crown. Jadi item ini kalian butuh scroll gold crown ini butuh 3. Terus kalian butuh itu yang berlian itu apa tuh? Itu kali 5, butuh itu 5, terus sama yang kayak keong itu butuh 2 ya. Nah itu kalian beli. Oke, sudah. Nah sekarang makanya kalian masuk ke star, kalian ke sini, terus kalian ke equip. Nah di sini ini kan saya pakaiin XP nih. Nah ini defense-nya saya ganti aja. Dia di sini. Nah ini kalian yang, kalau yang bahasa dewa kalian pilih aja yang paling pojok sini nih. Nah paling pojok di yang di lainnya nih, di order ini kalian pilih aja gold crown, kalian pakai. Oke. Okay. やっこさんたちの裏で動くんだ。肝心なのは速さだね。速さなら俺の出番だ。すぐ慶州に突っ走って敵を片付けてやるぜ。主曹、ただ戦えばいいというわけではない。 慶州を抑えるということは攻め落とすということだ。ほう、それは当たり前だと思いますが。劉備殿が侵略者になってしまうということですね。これまで劉備殿が掲げてきた陣の志に反してしまいます。いやいや、こっちには劉備殿がいるじゃないか。劉表殿のご長男 劉備殿を立てて正当な後継者とするおつもりですね。それならば我が軍が慶州を抑えても大義名分があると。さすがだね。諸葛亮はいい伴侶を持ったもんだよ。周遊との率いる孫悟の軍勢が高陵へ攻め入ったとのことです。これを機に 我らは慶州の南の4軍を制圧します。金、ということはこれは赤壁同様孫悟との連携作戦ということですか。いいえ、これは我らの単独行動です。むしろ孫悟に悟られないよう迅速に動かなくてはなりません。それでは孫悟との関係が悪化してしまうのでは。 今は劉備殿が立つ場所を抑える方が重要です。孫悟のことは気にせず、この戦に注力してください。皆さんには4軍をそれぞれ制圧していただきます。無論お一人で全てを制圧する必要はありません。ある程度制圧できたら こちらへ戻ってきてください。ご存知の通り、山と堰に囲まれた点検の地です。劉将はまさか険しい山から攻めてくるとは考えないでしょう。
そこで主軍には北の山道を通ってもらいます。他の部隊は東と南からじっくりといたぶってやりましょう。ならば主軍はそなたと砲塔に任せよう。できればあっしは山道より平地を行かせてほしいんだがね。この前慶州で駆けずり回った時に相場が潰れちまってね。あっしの足で山を進むのはちょいとしんどいんだよ。馬が必要なのであれば私の馬テキロを貸そう。長年戦場をかけてきた馬だ。山道での戦いであろうと昼見はすまい。ここはお前に行ってほしいのだ。そうかい、そこまで行ってくれるんならここは甘えようかね。お前さんの馬ちょいと借りていくよ。話は終わりましたか。もたもたしているとこちらの動きに気づかれてしまいますよ。準備が整ったのなら行きましょう。劉備殿、あなたの治めるべき国へ。私はお前を信頼し同盟を結ぼうとしたというのに、その思いを踏みにじりこの地を攻め落とすとは何が仁の志か。結局お前も曹操や長老と同じ世を乱す非道の輩だ。その曹操や長老が益州を狙っているというのにお前は何をしていた。天堅の山々がありながらそれにかまけてろくに軍備も整えない。俺たちがいくら還元しても一つも取り上げない。そんな体たらくで国を取られた途端に文句を垂れるとは何様のつもりだ。劉備殿は敵とも味方ともわからない俺の意見にまで耳を傾けてくれた。そして不義になるのを承知で同族のお前を責め、その先にある仁の世のために決断した。お前との器の差は歴然だ。どちらが益州を治めるべきかは明白だろう。劉諸殿、己のしたことの愚かさ重大さは分かっているつもりだ。だがそれでも私は悲しみのない世を作りたいと思っている。いや、必ず気づいてみせよう。だからこの益州を私に任せてもらえないだろうか。今の約束しかと聞いたぞ。必ずや益州に平和をもたらしてくれ。孔明様、益州制圧おめでとうございます。ついに天下三分の形が見えてきたのですね。ええ、ここからが本番です。次は急ぎ益州の内政を整え北の葬儀に備えなくてはなりません。皆さん引き続きよろしくお願いいたします。何を焦ってるんです。いくら曹操でもまだ攻めては来ないでしょう。人の性には限りがあります。漢王朝は400年続き乱れました。それを劉備殿一代で立て直そうというのです。劉備殿が決起されてからすでに34年、残された時間はあまり多くありません。時間が多くないのは劉備殿に限ったことではありませんよ。俺やあなた、関羽殿や張飛殿、もちろん曹操や孫権にも死は訪れます。いつ何が起きてもおかしくない時代、もっと足元を固め
気球の事態に備えるべきでは。お二人とも、我らは益州を得たばかりです。何も今そのような不吉な話をせずとも良いのではありませんか。そうですね、失礼しました。さあ参りましょう。きっと張飛殿が首を長くして宴席で待っていますよ。劉備殿、先ほど知らせが届きました。宝刀が戦の中で焼き傷を受け、それが元で亡くなったとのことです。なんだと。ほう、宝刀、なんということだ。敵は宝刀を劉備殿と間違えていたということです。おそらくは劉備殿の馬を見て取り違えたのでしょう。あの時私が馬を貸していなければ。すまぬ宝刀、すまぬ。彼がいなくなったことは私たちにとって大きな痛手です。ですがここで我らは歩みを止めるわけには参りません。分かっている。私たちは宝刀の思いまで背負わねば。宝刀、見ていてくれ。私は必ずこの益州より乱世を終わらせてみせるぞ。